ててよ。この土地どうする？どうするだって、なんもねえよ親父。だから聞いてんだろ、ヒヤコ。何もねえなら何とでもなる。商人の腕次第でな。かっけえじゃんそれ。だろ、パクっていいぞ。いや、いい、パクるのはかっこ悪い。欲しいもんは買うぜ、商人だからな。やるな息子、よく言いやがった。でな、でな、俺だったら、ここ全部みんなで分ける。で、みんなで住む。なそりゃいいな、みんなハッピーじゃねえか。だろ？だが、商売も忘れてはいけないぞ。この荒野は私たちが土地主から買った財産だ。誰かへ分けるなら対価を得ねばな、パルテティオ。ロックのおやっさん、まあ固いこと言うなよ。この一帯で銀が取れるって噂を聞きつけてな、俺とロックで金を出し合ってここの権利を買ったのよ。そういうことだ。ここじゃ石ころみたく銀が掘れるらしいぜ。ほうけてる場合じゃないぞ。お前も商人の端くれだろ。このリーフで銀を買い取ってこい。俺が行くのか？商人の目利きは知識と経験で決まる。何事も実践が大切なのだ。わかった、銀を買ってくるぜ。ああ、お前の商人の腕見せてこい。ようパルテティオ、銀は買い取れたか？持ってきたぜ。ほら、これだろ。どれ、見せてみろ。見事な代物だぜ。それに無駄な金も使わなかったみてえだな。さすがはパップの息子、大した商人の腕だ。へへ、任せとけ。こ
やしこたま稼げるぞ、パルテティオ。しこたま、うちは家以外売っ払ってこの事業にかけたんだからよ。だが有望な賭けだった。世界中で共通硬貨の銀製リーフが流通し始めている。これからは銀の時代が来る、間違いなくね。ああ、稼ぎまくろうぜ、ロック。よっしゃ、明日から銀を掘りまくんぞ。わっ、やったろうぜ、おやじ。ここはでかくなるぜ。取れたて、混じりっけなしの縄文だ。噂を聞き、遠くからここの銀を買いに来たが、君のようなお兄さんが品質を保証できるのかね。へへ、見くびりなさんな。これでも商人8年目よ。銀の良し悪しってのは純度で決まる。見てくれよ、この濁りのない綺麗な色と艶を。ダドリー王の冠にも使われてる一級品だぜ。おお。さあ、1万リーフからだ。景気よく行こうぜ。40万リーフ。80万。160万。180万リーフ。ほい、来た。ねえか、ねえな。180万リーフで決まりだ。ありがとうさん。さあ持ってってくれ、後悔させねえぜ。確かに上質な銀だな。この銀鉱山は彼らが一から切り開いたそうだ。たった8年で大陸有数の銀の名産地となった。あの二代目、いい腕だ。目利きも上等だが、人の心をつかむのがうまい。あれはいい商人になるぞ。まだ16だとか、末恐ろしいな。さあ、次の銀いっちゃうぜ。今日も売れたぜ。よっしゃ、さすが俺の息子だ。
でかくなったな、この町もよ。何言ってんだ、まだまだこっからだろ。ああ、この町はまだでかくなる。銀をもっと掘りまくって稼ぎまくってやる。で、町のみんなにいい思いをさせてやるんだ。おお、いいな、やったろうぜ親父。バルテティオ兄貴、大変です、ギャングどもがまた鉱山に来やがったか。よし、先に行ってろ、俺もすぐ行く。鉱山を守るのはいいな、喧嘩をほどほどにしとけ。できねえ相談だな親父。こっちも人手を集めていくぜ、しこたまな。おい、あんまり派手なこと。たーく、行っちまいやがった。よし、準備は良さそうだな、お前ら。兄貴こそ準備万端みたいっすね。おう、ギャングどもには頭に来てるからな。奴ら、ここが潤うと金の匂いを嗅ぎつけやがって、みんなで稼いだもんを奪うワルに遠慮なんていらねえ。おう、そうだそうだ、やっちまおうぜ兄貴。お前は新顔だな、頼りにさせてもらうぜ。これ取っときな、よろしくな。お、出たぞ兄貴のお配りが。出会う他人にコインを配る男、パルテディオ兄貴。何言ってんだ、世の中助け合いだろうが。へへ、荒馬にも情けか。商売も喧嘩も敵なし、ついた名が荒馬の商人。ま、金払いはいいんだけど。そこ、ごちゃごちゃうるせえぞ。仲間割れか、二代目。だな、ギフ。ご心配なく。金をよこせよ、ずいぶん儲かってるんだろう。みんなちゃんと働いてっからな、対価をもらってるだけだ。だが、それを横取りしたがるてめえらは許さねえ。ちゃんと働きな、結構。
こ気持ちいいぜ。そうだそうだ、ちゃんと働きやがれ。チッ、労働者どもが。お前ら手加減はいらん。何事も奪ったもん勝ちだ。ああ、いや、開き直りやがったな。いいかお前ら、こっちも気合い入れてくぞ。いい仕事したやつには特別手当も出す。さすが兄貴、太っ腹。おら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 。よう、いらっしゃい。行くぜ。どんなもんや。くそ、お前ただで済むと思うなよ。ああ、いかにもなこと言うじゃねえか。チッ、おい、行くぞ。へっ、おととい来やがるってんだ。やりましたね、兄貴。ああ、解消だ。お前らよくやってくれたな。さあさあ、祝勝会と行きましょうよ。よし、みんなでパーッとやるか。やったぜ、兄貴のおごりで飯が食える。ひゅー、さすが俺らの兄貴、太っ腹。俺はおごりだなんて一言も。さ、兄貴、早く。おいっては。なんだと？耳がいかれちまった。もっぺん言ってくれ、ロック。うん。私はこの町を去る。冗談きついぜ、相棒。俺らが一から始めて、ここは大陸有数の銀鉱山になった。さらにでかくなるって時に、なぜだ。商売とは荒海だ。波がたゆたい、潮が満ち引く。この町には確かに大きな波が訪れた。だが時代は変わるものだ、パップ。一緒にやってきた町の奴らはどうなる。一つ忠告しておこう。8年前、我らが交わしたこの土地の契約、あの契約には重大な問題がある。何？いずれ嫌でもわかるさ。おい、待てよ、相棒。潮時だ。じゃあな、パップ。へえ、ちょっと食いすぎたな。この町はもっとでかくなるんだ、みんなと一緒に。ロックのおやすさん、おやすさん、もうお帰りかい？
パルテティオ、ちょっと話をしないか。パルテティオ、私がこの町を去る。え？はっきり言おう、銀鉱山は直捨てられる。銀は世界中で掘られ価値が薄らいでいく運命だ。私はこの商売を見切り東大陸へ行くのだ。ちょっと待ってくれよ、おやさん。東は進んでいるぞ。有望な商品に満ちている。蒸気機関を知っているかね。蒸気の力でかつてない力を得る画期的な商売。これからは蒸気の時代が来る。間違いなくね。鏡を見てみろ。目が輝いている。からの商人だ。興奮しないはずがない。そりゃどうも。パルテディオ、君が欲しい。その詳細、行動力、人望。君ほどの逸材はそういない。世界中を見てきた私が保証する。この町を捨て、新たな商売を共に始めないか。我らで巨万の富を稼ごう、パルテティオ。おやつさんはいつでも何歩か先を見てんだ。あんたは俺の憧れの商人だ。俺は行かねえ。俺はまだこの町の奴らと一緒に商売してんだ。悪い。アルテティオ、君の目はそうは言っていないぞ。外の世界を見つめている。まだ見ぬ正気に心を躍らせて。そうか、惜しいな。実に惜しい。君の才能がこの町と共に廃れていくとはな。さらばだ、パルテティオ。ほらよ、できたぜ親父。俺特製肉野菜炒めだ。おお、たまらん匂い。待て、パルテティオ、肉がねえ。
肉がねえ肉野菜炒めがあるか、このひよっこ。しゃあねえだろ、肉はお高いんだよ。名前だけでも腹いっぱいになろうぜ、ね。しょっぱくなったもんだぜ。銀を掘ったってもう俺たちに入る金は残飯程度だ。はじめの契約書、あれがそもそもの過ちだった。土地主はいつでも土地を買い戻すことができる。小さく書かれた文言を俺が見落としたのがまずかった。土地主はしばらく俺らをせっせと働かせ、銀が売れると見るや町丸ごとお買い上げしやがった。それ以来銀を掘っても利益は土地主に吸われちまう。おまけに無理がたたって俺はこのざまだ。俺のも食っとけ。体力が資本だろうが商人はよ。ひよっこめ、かっこつけなって。あ、くそ、薬が切れちまってる。待ってろ親父、今薬買ってくっから。すまねえパルテティオ、お前をこんな町に縛りつけちまって。ありがとうさん。お前ら、よう元気かよ。兄貴、仕事はねえかい？何日も仕事がなくて、特に飯も食ってねえ。この町にはもう何もなくなっちまった。うちなんか、このパン一切れでしばらくしのがなきゃ。なあ、兄貴、仕事くれよ、仕事。雇ってやりてえが、その金がねえ。銀鉱山のやりくりがきつくてな、土地主とやらが厳しくてよ。そんな、俺たちはどうすりゃ。ハリー返せ、それは俺のパンだ。うるせえ、よこせよ。俺にだって家族がいるんだ。やめとけよ。俺のパンをやる。少ねえけど、お前らで分けろ。悪
ルテティオ兄貴。ちくしょう。すまねえ、ハリー、ニッキー、こんな思いさせてよ。俺がもっとちゃんと面倒見てやれたら。何も悪くねえ。ダセえやつだ。泣いてやがる。そんなもんより金をひねり出せよ、二代目。ギフ、来やがったな。土地主の下につきやがってちゃっかりしてんな。人生で大事なのは誰の下につくかさ。16年前の契約書忘れてねえよな。商人ならわかるだろ、この紙の力がよ。で、何しに来たんだよ。土地主様からの伝言だ。銀の利益の徴収を増やすってな。近頃は各地で銀が取れ、価値が下がってきた。土地主様も苦渋のご選択ってわけさ。冗談じゃねえ。これ以上取られてたまるか。ああ、今でさえギリギリだってのによ。逆らうのか。立場分かってるか、ガキ。お前は絞られる側だぞ。俺のレモンに過ぎねえ分際で意気がってんなよ。てめえ今のお前らにはレモンも貴重か。いいか、二代目、次からはもっと金を納めろ。兄貴。親父、帰ったぜ。どうした、辛気くせえ顔しやがって。ちょっと出てよ。何に悩んでるのか知らねえがよ、結局お前のやりたいようにするのが一番じゃねえのか。何もしなけりゃ負けることはねえ。だが勝つこともねえ。
よし、決めた。ちょっと行ってくるわ。親父、ありがとさん。いい顔できんじゃねえかよ。もう終わりだ。この町は何も残さず絞られちまうんだ。お前ら仕事欲しがってたな。くれてやるぜ。あいつらをぶっ潰す。兄貴、鉱山の所有権を失ってから俺もずっと我慢してきたが、よーく分かった。土地主たちは自分らが超えることしか考えてねえってな。俺らや町がどうなろうが、奴らにはどうでもいいってことさ。だから、取り戻すんだ、俺たちの町をな。やりましょう、兄貴。俺たちで、この町を取り返しましょう。ありがとさん、お前ら。そうと決まったら向かおうぜ、義父の屋敷によ。おう。
あの二代目の間抜け面、見物だったぜ。まったくでしたね、ギフさん。邪魔するぜ、ギフ。おお、二代目よ。感心するぞ。早速金を届けに来たのか。ま、そんなとこ。うちの銀で作ったコインだ。取っときな。たったの一リーフ。貴様、なめとんのか。てめえこそなめんなよ。その一リーフをよ。どんな大金だってそいつが積もってできる。一リーフを笑うやつは嫌われるぜ。金にも人にもな。へっ、くだらねえ。俺らは決めた。お前らから町を取り戻すってな。田舎の土産流商人が親父と同じか。何？土地主はいつでも土地を買い戻すことができる。そんな文言、初めは契約書に書かれてなかった。後から土地主様が書き足したのさ。
こっそりとな。バカ正直な親父さんは気づかなかったがな。おかげでこっちは丸儲けだぜ。鉱山も労働者も手に入れてな。てめえら汚ねえな。マジでよ、親父を騙して全部奪いやがって。そういうもんさ。賢いやつがいい思いをするようにできてんだよ。決めたぜ、完璧にな。ひな、ギフ、俺らの町を取り返すぜ、その汚え手からな。ギフ、こっからだ。ほら、どうしたよ。ちっ、コンビの分際で手間かけさせやがって。てめえら何をボサッとしてやがる。さっさとこいつを片付けねえか。今さら部下に懇願か。いいぜ、全員まとめてかかってきやがれ。よっしゃよっしゃ、ふっ、うつけるぜん。エボレットってやる。行くぜ。おらおら、おととい来な。さあ、覚悟はいいか。ま、待て、命は勘弁してくれ。金ならたんまりある。ほら、俺らが稼いだ金、こんなに隠してたのか。これだけありゃ町を立て直せるぜ。悪く思うな、俺らは命令されただけだ。そうかい。じゃあとっとと土地主を出しな。できるか。あの方は誰にも会われねえ。そういや、土地の契約も手紙でしたって聞いたな。俺も親父も会ったことはねえ。何者だ、土地主は。言えるか、言ったらただでは済まん。あ、そう、言わなくてもただじゃ済まねえけど。ああ、大富豪ロックブリリアント様だ。なっに、ロックのおやつさんが、なんで。すべては小作だったのさ、あのお方のな。嘘だ、なんかの間違いだ、きっと。なことするわけがねえ。あのおやすさんが。いつぶりかしらね、お店にこんなに商品が並ぶなんて。町
地に活気が戻ってきたな。ほら新入り、とっとと運ばねえか。ただいま。これまでの借りの分もしっかり働いてもらうぞ。これは二代目ストレシエシか。親父、もう大丈夫なのかよ。ああ、おかげでな、またくたばってらんねえ。生乳奪われた大金を分配して町もまた潤ってきたとこだ。だな。あ、そういや、資材の手配済ませておいたぜ。もう気が利くじゃねえか。なあ、パルテティオ、ちょっと話さねえか。なんだよ、話してるじゃねえか。いいからいいから、ちょっと来いよ。この土地に来てからもう16年か。何もねえとこから始めて大きくなったり小さくなったり。ああ、いろいろあった。親父、ロックの親父さんは。ロックのことは俺は知らん。俺らを見捨てた男だ。面も見たくねえ。お前は前を向いてろ。未来があるんだ。この町には収まらねえ。もっとでかい未来がな。親父、この町はもう心配ねえ。お前がいなくたってな。兄貴。パルテティオ兄貴。兄貴、お前はこんな小さな町に収まる器じゃねえ。だからとっととどっか行っちまえ。俺はこの町でずっと育った。でも外の世界への興味は正直ずっとあった。ロックのおやっさんが行っちまったあの日から。ここに留まったことは一遍も後悔してねえ。でも思い知った、貧しいってことの辛さをな。兄貴、ここはなんとか良くなったけど、きっとまだどっかに貧しい思いをしてる奴がいる。そいつらを救ってやりてえんだ、俺の腕でさ。商売は儲けるだけじゃねえ。その理由が肝心だ。よく言いやがった、息子よ。親父、お前
前はもうひよっこじゃねえ。一発の勝負だ。この町を大きくしたみてえに貧しい奴らを救ってこい。サンデロックに見せつけてやれ。今のそのお前の姿をな。とっとと行け、パルテティオ。町は俺らに任せろ。ああ、俺らが絶対守ります。心配しないでくれ、兄貴。兄貴、お達者で。信じるぜ、みんながそう言うならな。俺行ってくるわ。世界中の貧しい奴らを救ってくんぜ。